皆さんこんにちは。元風俗嬢歴20年セクシャル恋愛セラピストのひろみんです。このチャンネルでは恋愛やセックスの話を通して人間の思考や本質にフォーカスしつつ、一生現役でハッピーなパートナーシップを目指すポイントをお伝えさせてもらってます。私の話を聞いて面白かった、ためになったという方はグッドボタンやチャンネルを登録をしてもらえると励みになります。ということでですね、今日はですね、女性の入れてを、引き出す、前戯の極意についてお話しして、させてもらいたいと思ってます。ですね、セックスが、うまい下手っていうのは皆さんね、どこで決まると思いますか？まあね、このタイトルにもなってるんで、すでに分かってると思いますけど、前戯なんですよね、やっぱりね。で、それがうまくいってるとその後の挿入もうまくいくっていうことなんですよね。で、前戯ってね、何のためにすると思いますか？何のためにあると思いますか？前戯とは一体何だと思いますか？ちょっと考えてみてください。はい、男性のね、皆さんいろんなね意見があると思うんですけど、いくつかこうねあると思うんですよね。で、まずこういうふうにね考えてる方も多いんじゃないでしょうか。準備ね、挿入するためにね、女性器をしっかり、濡らす準備、しっかりほぐす準備っていうのですね、そのためのものなんだって思ってる方も多いと思います。で、これはね惜しいんですよ。で、決して、まあ、間違いではないんですけど、でもこれがもうパーフェクトというわけではないです。なんでかというとですね、結局ですね、これだと男性にとっては挿入をメインに考えてるわけなんですよ。で、挿入っていうのは男性優位なんですよね。で、なのでですね、前戯は前菜、挿入はメイン料理みたいな感じで、まあ思ってる方が大半だと思うんですけど、前戯も、メインにならないと、メインになるような前戯をしないと本当にはうまくいかないんですよね。はい、で、ちょっとうっすらと次のページが見えてますが、じゃあ他のね、どんな風に思ってらっしゃるか、前戯とは義務だ、ね、こう思ってる方もね、まあまあいらっしゃるんじゃないでしょうか。前戯なんてね、めんどくさいわみたいな。で、まあ、それはね、あんまりこう表に女性には見せないかもしれないですね。まあね、ちょっとメスをゲットするためにはですね、まあ喜んでもらうためにはですよ。だから、まあまあちょっと演技してる人も多いかもしれませんけど、まあそこも作業の一つみたいな感じで思って、前戯をしてる方もいてるんじゃないかなと思います。うん、でも心の中では作業は嫌だっていう風にね、思ってるんですよね。でも実は作業ではないんですよ、前戯って。うん、で、まあね、いやで、中にはですね、いやいや、何フェラとかをされるプレーが好きな人っていうのも、いると思うんですけど、だから、まあ、いやいやするもんなんやっていうふうに思ってる方もいるかもしれないんですけど、いやいやするされるっていうのは、これはもう本当に少数派なんで、大半の人はやっぱり楽しんで喜んでね、やりたいし気持ちよくなりたいんですよね。だから、もう本当にこう義務だって思ってらっしゃる方はもう抜本的に見直すべきだと思っております。はい、じゃあ次、前戯とは課題だ、こういうふうにね思ってる方も結構多いんじゃないかなって思ってます。ですね、まあそういう考えも悪くはないんですけど、まあね、女性をね生かせることがゴールになってるわけなんですよ。
え、それいけないの、普通そうじゃないのっても、ね、いう意見も出てきそうなんですけど、実はですね、こういう方は AV の見すぎなんですよね。で、あの AV っていうのはあのなんかね、いろんなところいろんなところでね、あの山場があるんですよね。前期の山場、フェラの山場で、挿入の山場っていうのがあってですね、まあ、ユーザーの中でも、あの前期自分がオナニーをして前期のシーンで来たユーザーさんもいるんですよね。あのいるらしいんですよ。うん、でそういう人のために、見せるための、前期っていうのを AV では作ってるんですよね。だから女性ってね、結構ね、一人一人ね若干違ってたりとかもするんで、だいたいその AV の、前期シーンっていうのはもう決まっある程度決まってるような感じがするんですけど、その通りにやればいいんだみたいな、あの別に参考にしてもらうのはいいんですけど、でもあのただですね、活かせることをゴールにしてしまうと、女性にそれって実は伝わってしまうんですよね。で、あのそうなってしまうとやっぱり失敗なんです。で伝わっちゃうと、もう私なんかこんなにしてもらってるからなんか行かなあかんのかなとかね思って、女性にとってはあのすごくねプレッシャーになってしまうんですよ。うん、でまあ、中にはですね、まあ、前期の段階でめっちゃ行きたいなって思ってる女性もいます、もちろん。はい、まあ、そういう人もいるんですけど、まあ、なるべくと言いますか、こう課題としてこう活かせなきゃいけないって思って、頑張るっていうのは違うかなって思います。はい、ということで、では次行きたいと思います。次は、前期とは先行投資だと思ってる方、こういう方もね、まあまあいらっしゃるんじゃないかなと思います。先行投資っていうのはですね、前期は女性が楽しむものであって、挿入は、男が楽しむものであるっていう考え方をしている方が、そういう考え方をする方がね多いんじゃないかなって思います。なんかね、僕が楽しむために先にサービスしておかないと、先に満足させておけば後で自分が好き勝手やっても許されるんだ、なんかねそういう風にね、思ってらっしゃる方が先行投資的な感覚で、前期をしてるんじゃないかなって思います。でもね、それもねどっかでまあね、女性にね伝わってしまうんですよね。だから本当に気持ちのいい前期とか挿入にはちょっとつながりにくいかもしれないですね。はい、ということでじゃあ次行きたいと思います。前期とは駆け引きである。まあね、こういう方もねまあいらっしゃると思うんですけど、これはね本当に間違ってはないです。ある意味正しいです。なんかね、こうどんどんこう女性をね気持ちよくさせて、盛り上げるだけ盛り上げて途中でやめてってして、あ、もうちょっと、もうちょっとしてよみたいな、そういう感じでこう引き出してってね、まあ、そこってね本当にある意味楽しみでもありますし、うまくいくこともねあるんですけど、これって結構ね女性の気持ちを考えてないとね、なかなかねうまくできないんですよね。でなんかね、じらした分だけもう回収しないとねいけないので、なんでかっていうと、でじらしっていうのはね、ある意味、まあ、伏線みたいなもんなんですよね。だから、その後しっかりね気持ちよくさせる自信とか、技術とかテクニックがないと、これってなかなかね難しいんですよね。じゃないとね本当にじらし詐欺になってしまうので、で、まあね本当に駆け引きでね、そのじらしとかで女性を本当に気持ちよくさせようと思うのであれば、
よっぽど相手の、ことをね、こうなんていうのかな、観察してね、で読み解く、そういうね読心術みたいなのがねないといけないかったりとかね、あとねやっぱりねすごい深い、信頼関係とかがないとちょっと難しいんじゃないかなって思います。はい、まあそれでねうまくいけば本当にあの丸っていう感じですけどね。はい、ということで次いきたいと思います。はい、次これ、前期とは共感である、これがね実はね一番ね大事なポイントだったんですよね。前期をねしている男性が女性の気持ちよさにこうしながら共感しながら前期をするっていう、あの皆さんねこれできてますか？共感ね、できてるとねすごくいい前期ができるんですよ。本当に技術だけじゃない、技術ある意味技術そこまでなくてもいい前期ができてるんですよね。でそういう風にねやっていくとどこかで女性がもう我慢できない早く入れてって、結構なってくるんじゃないかなっていう感じですね。で俺結構ね早く入れてって言われてるよってね言う方もいると思うんですけど、そこね2つのパターンがあるんでちゃんと見抜けてるかなっていうところなんですよね。早くねとっとと終わってほしいっていうね意味で言ってる場合もあるんですよね。もうなんか前期もいまいちだったし、なんかちょっともうしんどいから早終わってみたいな感じでね、だから本当に気持ちよくてその早く入れてって言われてるかどうかっていうね、そこら辺のことをねちゃんと分かると思います。それは男性の方もよくその観察してみたら本当にね気持ちよくて入れてって言ってるんだったら早くもっと一つになりたいっていうね思いが多分、女性の方からも伝わってくるんじゃないかなって思ってます。ということで、セックスのメインは、挿入ではありません。そして、なぜかというとおちんちんは、コントロールが難しいけど手や口は、コントロール可能でしょ。そして手や口は、努力が実る、技術がね生かされるところでもあるので、セックスのメインは前戯である、そういうふうに、考え直してもらえるときっと、挿入もめちゃくちゃうまくいきます。そしてですね女性器の方もそれに合わせて変わってくるんですよね。中の動きだったりとか、柔らかさだったりとかね。だから男性にとってもむちゃくちゃメリットのあることなんです。そこら辺のことをねちょっとね心得て、頑張ってみられてはいかがでしょうか。ということで、今日もご視聴ありがとうございました。ではまた。